こちらですね、マキタのバッテリーとバッテリーホルダーですね。これは自重動の空調服用に用意したものです。エアコンジャケット用ですね。でなんとここにですね USB の差し込み口がありますんで、これですね、携帯電話充電できます。はい、ぜひともよろしくお願いします。